はい、こんちくわ。今日は、ね、1月の15日、明日16日からマクドナルドマックンが値上げっていうことで、急遽もう慌てて行ってきました。何慌てとんねんみたいな。はい、でね、どうしてもしたかったやつがあってね、もう冷めとるんじゃんこれ。どうしてもしたかったがあってね、前からずっとやりたかったんですよ、これ。これ、チーズバーガー2つ。このチーズバーガー2つ。チーズバーガー2つと、何？ダブルチーズバーガーってありますやん。ダブルチーズバーガー食べるよりも、チーズバーガー2つ食べた方がお得な説。値段的にも得やし、パンも余るし、いうことで、呼ばれますわ。これね、ちょっとこれ下げた方が分かりやすいかな。まあいいか。こうでしょ。これ1個目ね。1個目。で、これが2個目。なんか風邪ひいたかな。これ2個目でしょ。これ1個目。だからダブルやから、これの上を1個外したらええねんね。上を1個外すと。外されへんやん。チーズくっついとるかな。チーズくっついとるやん、この外されへん。あ、外れたけど、チーズくっついとるし、ソースもくっついとるし、チーズもソースもくっついとる。ほんで、もうええか、もうこれも、これこしったろか。で、これをね、これ下を外すと、ほんなら、これね、上を外したやつと下を外したやつを合算さすと、ほんでこれダブルチーズバーガーになりましたよ。これダブルチーズバーガー、ほんでこれが余ると、このね、下側と上側が余るから、これもう一回、肉はないけどね、楽しめると。これでダブルチーズバーガーが、チーズバーガー2個買う方が多分安いんですよ。なんぼや知らんけど、ていうか高いね、チーズバーガーも。さっきちょっと呼ばれますわ。はい、ダブルチーズバーガー。うん、ばんーん、絶対こっちの方がお得ですわ。これダブルチーズバーガーですやん、まさしく。っていうかダブルチーズバーガーも最近食べてないけどね、普通にダブルチーズバーガーですやん。ほんでこれがワンセット残ると、ほんで値段がね、ダブルチーズバーガー買うよりもチーズバーガー肉買う方が安いらしいですよ。絶対こっちの方が得ですやん。でね、まあ、それがしたかった、ウィヒーしたかったのと、それがもう、いや、明日からもできるんです、値段が上がるだけで。っていうかね、チーズバーガーの値段の高いのにびっくりしましたわ。今これ、1個180円ですよ。チーズバーガー1個180円でどんだけ高いの？なんか120円って思ってましたわ、ずっと。180円やって。びっくりしました。で、調べたらね、
チーズバーガー今チーズバーガー今180円で普通のハンバーガー150円やで。普通のハンバーガーで100円持てましたね。いつからこんなにはなってんの、びっくりですわ。一時私の記憶ではなんか60円とか70円の時なかったですか、あの普通のハンバーガーだから。それいつも3つぐらい凍ってたなんか覚えありますね。3つ凍ってなんか200円ぐらいやったね、なんかそんなイメージありますね。まあそれは今ないとしてもね、普通のハンバーガー100円ちゃいますの、いつの間に150円、チーズバーガー180円、びっくりですわほんま。ほんでもう一個あのこれも買ってきて、マックシェイクも買ってきてますね。マックシェイクも見てびっくり、こんなんこれ S ですよ、これ100円と思ってましたよ。100円と思ってたが140円で、いつの間に140円、こんなん100円でしょ普通に。でこれがねマックシェイク140円が今度150円になるらしいですわ。恐ろしいね、どないなっとんのほんま。そんだけ値上がってます今、びっくりですわほんまに。ちょっと呼ばれますわ。声出てうるさいって言われるからね。安定のまさ、はい、っていうことで、あの検証動画、値上げ前の検証動画とチーズバーガー2個の方がお安くてお得やいうのと、あと今のあの何ハンバーグ、チーズバーガーの高さにもうほんマジでびっくりした。マジびっくり、これはほんまに栗びつ仰天っていうことで、はい、っていうことで、あの今ニュースでね、あの YMO のね、あの誰やれさん、時を言ってね、あの名前誰やったかな、なんとかさんがねお亡くなりになられた言ってね、高橋さん言うんかな、誤嚥性肺炎やて、誤嚥性肺炎だからもうほんま明日は我が身ですわ、はい、ご冥福をお祈りしますということで、あのほんまにね70歳です、はい、ということで、はい、ということで今日はあの明日から値上げいうことでね、はい、まあしゃあないですね、はい、いやしゃあないことないね、しんどいね、そない考えたら。あんまり意識せんかったけど、もうこんだけ高かったらもうちょっとショックやね、はい、では失礼します、おやすみなさい。追伸、もうせっかくやから呼ばれますわ、このグーなしハンバーグなしね、呼ばれます。普通のパン。もしまた見たのを持ってくれはる人はね、あのチャンネル登録よろしく頼みます。あと通知ベル設定、スズマークですね、あれもオンしてもうたらまたおっさん湧いていきますんで、よろしゅう頼みますせー。バイならバイチャー。